体を動かしている間だけは悩みを忘れられるそんなの嘘みんなどうして分かってくれないの私たちならもっと上を目指せるだからもっともっと <laughs> ででもマリちゃんは頑張りすぎだと思います このままじゃ、きっと潰れてしまう走るのをやめて、一緒に歩きましょう。そんなの、できるわけない私は、絶対、止まってやらないおはようあ,あ、あなたは…何の用うん、私もここ走ろうかなって 邪魔別のところに行って嫌よここが一番走りやすいコースだものそっちが映ればいいじゃないこのコースを走ると決めたのそっちが映ってピーなら勝手にすれば言われるまでもなくそうするわ <laughs> こんなやつ、引き離してやる 解散したの？ああなたには関係ない終わりよプロデューサーも琴音先輩もあなたを仲間にしたいって言うんだもんえああの人1年生だったはずじゃ留留年してたんだプロデューサーに聞いたら教えてくれないのよプライベートだからってじゃああの先輩に聞けばいい有名な話だしもう聞いた 悪い噂ばっかりあることないことたーっぷり聞かされたわでもさ噂は噂じゃないおひれとかついてるだろうしだから直接本人に聞いてるのそうなら教えてあげるずっとまとわりつかれたら鬱陶しいし私以外のメンバーが役立たずだから抜けたのそれだけふーん何 それ、嘘でしょなっ<の> <laughs> やっぱり大体分かったわじゃお先ー待ちなさい無理してついてこないほうがいいわようるさいんなのあなた花見さん、未来のトップアイドルよあ<の>あなたはムラテマリ…トップアイドルになるのはあなたじゃない 私だからそうじゃあてまりもっともっともっと頑張って追いついてきなさーい もっと頑張れなんて声をかけられたのはいつぶりだろうもう思い出せなかったあなたすっごいじゃない <laughs> 急に訪ねてきたと思ったら今何時だと思ってるの朝の幼時よ,よこれから走りに出るんでしょ一緒に行くわ話があるの あなたと話すことなんてないあっそうでもこっちにはあるからあなた達たのライブ演奏を見たの <laughs> 素敵だったわ私井の中のガワツだったみたいあなたが正しかったこの間はごめんなさいえい意外といい人なのかも話ってそれだけ声が大きくて近所迷惑だしもう帰って。 問題はこれから走りながら話すわほら早く準備して行きましょう <laughs> ああなんで閉めるのよ開け, <laughs> 開けなさい何あいつあんなにきつい言い方をしちゃったのにのもう先行っちゃうからね ちとも気にしていないみたいこら手まり今朝は結局走りに来なかったでしょええあなたと話したくなかったからだからって練習サボったらダメじゃない今まで毎朝走ってたんでしょ <music> それはそうだけどいいトップアイドルになりたいなら もっと頑張りなさいあ,あなたに言われなくたってならいいわ <laughs> 断っておくけどあなたと一緒に走る気はないからあ,あな,なにうーんやっぱり全身くまなく鍛えられてるわね下半身もいい感じスポーツとかやってたああまり座らないでほしいんだけど何も。 三年間レッスンを受けてきただけ。それがあのね、私、アイドルを舐めてた。ずっといろんなスポーツやってたからさ。体を動かすことで負けるわけないって、そう思ってたの。でも、入学早々あっさり負けちゃった。自信があったダンスで、琴音に。内部進学組の人たちって。 ハイドルってすごいのねデマリ私あなたとユニットを組みたい私はユニットなんて組みたくないどうせ誰も私にはついてこられないからついてきてはくれないから <laughs> そうかしら何自分なら私についてこられるとでもはあ そっかね、勘違いしないでくれる私があなたについていくんじゃないわあなたが私についてくるのえうん言ってたわよね仲間が役立たずだから抜けたってなんかやたらとつらそうにそれの何が悪いのそんな当たり前のことでいつまで悩んで暗くなってるつもり私はね私に追いついてこないやつらを いいちいち待ってなんてやらないわどんなに大切な仲間だろうとよだって私はトップアイドルになるんだもの頂点を目指すんだものだから走れまといはいらない私を追い抜いてどんどん置き去りにしてしまうようなそんな心強いライバルが欲しいだからあなたがいいの私と来なさい える火を投げ込まれたようなつい「はい」と言いかけてマリちゃんずっと一緒に夢を目指しましょうねギリギリで踏みとどまった本当は自分でも分かってる私はただわがままなだけだって仲間の気持ちや都合を無視してやりたいようにやってきただけだって なのに、みんなが私に会わせてくれないことに、すめて、逃げて、迷惑をかけて、台無しにして、最低な私は、それでも夢を諦められなくて、これからは一人でやろう、そう決めたんだ。それなのに。だから、あなたがいいの。今になって、どうしてそう けど私はあなたが思ってるようなやつじゃないよそうなのうん期待されても困るそれに私の噂色々言われているの知っているでしょあれは全部本当のことだから私には関わらない方がいいこれでいいもう二度とユニットは組まないって決めたんだ私のわがままで仲間に迷惑をかけるのは 何もかもを台無しにするのはもう嫌だから。 私,私からも骨でひといいあたしあんたのこと嫌いの意識高いみたいなおすまし顔で上から見下してくるとことかさイライラするんだよね成功しかけてたくせにちょっとケンカしたくらいで恵まれた立場を捨てちゃうところとか。 のちのち響きそうな悪い噂を否定もしないで悲劇のヒロインぶって透かしてるところとか全部嫌い本当にトップアイドルになる気あんのああなたに私の何がそりゃわかんないよ他人だもんだけど私はあんたと一緒に仕事がしたいもしも悪い噂が全部本当で あんたがマジで性格を割ってる最低のやつでも3人目はあんたがいいなんでそんなこと私のこと嫌いなんでしょ決まってんじゃん顔がよくて歌が上手いからふざけないでちっともふざけてねえし今年の内部進学組ならみんな知ってるよ木村手まりは顔がよくて歌がめちゃ上手くて 練習の鬼で向上心の塊で中等部ではトップだったってさ私にとってはクマの上の人そんな奴とユニット組めるとか大チャンスじゃん好きとか嫌いとかこれまでの経緯とか全部どうでもいいよ私たちお友達でも何でもねえしユニット組んでも仲良くなんてできるわけないし多分色々 前の仲間みたいにはならないそれでよけりゃ一緒にやろうぜ私あなたのこと嫌いだけどうん知ってる花見のことも嫌いだけど私も嫌いえそうなのなんでこんなに可愛くて才能あって性格もいいのにそういうとこだよ <laughs> 何それ んなにバラバラなメンバーでユニットを組んじゃうのはなんだか色々気にしてたのが馬鹿らしくなってきたよく考えたら大嫌いなあなた達たに迷惑をかけたって心は痛まないものユニット入ってあげるよせいぜい後で後悔すればもう遠慮しなくていいんだ新しい仲間の前では。 思いっきり自分を出してもいいんだ。いつも心と違うことを言う私の口は、珍しく、思った通りに動いてくれた。私は必ずトップアイドルになってみせる。足を引っ張ったら、殺すから。<laughs> 私たちユニットを組むことにしましたいや驚きすぎじゃねえプロデューサー私たちのことを信じてなかったのユニットを組むことには納得したけど。 私はそんなな風に思えないプロデューサーにもはっきり言っておきます私この二人のことが嫌いですそうやって見透かしたようなことを言う人も嫌いです 教えてほしいです私たちの相性がいいってどういうことなんですかなんで私たちなの <laughs> <laughs>、うん、全員バッチリあるわね深く理解し合うこの二人と。 無理だとは思いますけど <laughs> そうよこの数日であなたたちのいいところも悪いところもたくさん知ったわこれからも同じようにすればいいでしょそれが私たちを選んだ理由 顔してるのいや思ってた以上にプロデューサーからの評価が高くてさおじけづいた的なあなた私に勝っておいて何言ってんのわかるわよえそりゃチャンズはね少しは自信あるよ顔だって学園一可愛いし超自信あるよ自信あるのかないのかわからないやつね アイドルやってて、褒めらられたことないんだから急にストレートに褒められたらさ困るっていうか戸惑うプロデューサーが評価してくれるほど自分にアイドルとしての才能があるのかってうんまあ卑屈なやつこれだから劣等生は <laughs> 悩みすぎよ才能なんてプロデューサーがあるって言うんだから 春に決まってるじゃないこっちは単純バカだしなんでしってこのユニットメンバーが相性いい <laughs> なわけねえ